から飛行機を乗り継いでおよそ10時間、火山橋とモスクから南東に855キロ、ウォルゴ川沿いの人口120万人の都市です。火山は1000年以上前からタタールの中心で貴重な建物が多く残されています。また大きなスポーツ大会の舞台となることも多く、2015年に世界水泳が開催されました。そして今年のロシアワールドカップの会場にもなっています。ニヤさんですか？はい、ニヤです。はじめまして。よろしくお願いします。はじめまして。通訳者のナトリと申します。よろしくお願いいたします。こちらは後輩のマルジャニです。よろしくお願いします。後輩のジララです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速ですが、火山の町を案内するのでこちらへ。はい。そこに見てください。それはクレムリンです。綺麗ですね。おお、綺麗ですね。火山クレムリンは11世紀に遊牧民のボルガル人によって建設されました。かつては一つの町のようになっていましたが、16世紀にイワン4世に火山協力でクレムリンや内部のシャリフモスクが発見されました。後に修復され、2000年にはユネスコ世界遺産に登録されました。そうなんですね。はい。あれは何ですか？あれはシュンビゲタワです。へえ。あ、じゃああれは？あれはブラガウェシンスキー大聖堂です。そうなんですね。それは何ですか？はい、チュブテイカというトルコ族の帽子です。チュブテイカのチューブには頂点という意味があり、悪い力から身を守ってくれると考えられています。チュブテイカはたくさんの種類があり、見るだけでその人の地位や住所、年齢などが分かりました。例えば、若者は、明るい色をお年寄りは落ち着いているものをかぶります。また記事にはその人は貧しいのかお金持ちなのかを表す役割もありました。現在では祭日やイスラムの儀式に置いてみることができます。そうなんですね。アナトリー。こんにちは。こんにちは。あれ、日本人ですか？はい、今火山大学に留学に来ている中井と言います。僕はフリーでライターをやっています。ニーヤです。よろしくお願いします。お願いします。ワールドカップの取材のためですか？そうですね。あと観光も兼ねて。あれ、今食べているそれは？これはメレーシといってカタールの伝統的なパンの一つです。ピロシキに少し似ているかもしれません。そうなんですか。じゃあ行きましょう。これは何ですか？それは火山のネックですよ。昔サンクトペテルボルグがネズミの被害がこもっていた時に全て退治したという伝説があって、それを記念した像です。へえ、そうなんですね。じゃあ次行きましょう。